ヨハネの黙示録第2章。エペソにある教会の御使いにこう書き送りなさい。右の手に7つの星を持つ者、7つの金の燭台の間を歩く者が次のように言われる。私はあなたの技と労苦と忍耐とを知っている。またあなたが悪い者たちを許しておくことができず、使徒と自称してはいるが、その実使徒でない者たちを試してみて偽物であると見抜いたことも知っている。あなたは忍耐をし続け、私の名のために忍び通して弱り果てることはなかった。しかしあなたに対して責むべきことがある。あなたは初めの愛から離れてしまった。そこであなたはどこから落ちたかを思い起こし、悔い改めて初めの技を行いなさい。もしそうしないで悔い改めなければ、私はあなたのところに来てあなたの燭台をその場所から取り除けよう。しかしこういうことはある。あなたはニコライ州の人々の技を憎んでおり、私もそれを憎んでいる。耳のある者は御霊が諸教会に言うことを聞くがよい。勝利を得る者には神のパラダイスにある命の木の実を食べることを許そう。スミルナにある教会の御使いにこう書き送りなさい。はじめであり終わりである者、死んだことはあるが生き返った者が次のように言われる。私はあなたの苦難や貧しさを知っている。しかし実際はあなたは富んでいるのだ。またユダヤ人と自称してはいるが、その実ユダヤ人ではなくてサタンの街道に属する者たちにそしられていることも私は知っている。あなたの受けようとする苦しみを恐れてはならない。見よ、悪魔があなた方のうちのあるものを試すために獄に入れようとしている。あなた方は10日の間苦難に遭うであろう。死に至るまで忠実であれ。そうすれば命の冠を与えよう。耳のある者は御霊が諸教会に言うことを聞くがよい。勝利を得る者は第二の死によって滅ぼされることはない。ベルガモにある教会の御使いにこう書き送りなさい。鋭い諸刃の剣を持っている方が次のように言われる。私はあなたの住んでいるところを知っている。そこにはサタンの座がある。あなたは私の名を固く持ち続け、私の忠実な証人アンテバスがサタンの住んでいるあなた方のところで殺された時でさえ私に対する信仰を捨てなかった。しかしあなたに対して責むべきことが少しばかりある。あなた方の中には現にパラムの教えを奉じている者がある。パラムはパラムに教え込み、イスラエルの子らの前につまずきになる者を置かせて、偶像に捧げた者を食べさせ、また不貧困をさせたのである。同じようにあなた方の中にはニコライ州の教えを奉じている者もいる。だから悔い改めなさい。そうしないと私はすぐにあなたのところに行き、私の口の剣を持って彼らと戦おう。耳のある者は御霊が諸教会に言うことを聞くがよい。勝利を得る者には隠されているマナを与えよう。また白い石を与えよう。この石の上にはこれを受ける者のほか誰も知らない新しい名が書いてある。テアテラにある教会の御使いにこう書き送りなさい。燃える炎のような目と光り輝く真鍮のような足とを持った神の子が次のように言われる。私はあなたの技とあなたの愛と信仰と奉仕と忍耐とを知っている。またあなたの後の技が初めのよりも勝っていることを知っている。しかしあなたに対して責むべきことがある。あなたはあのイゼベルという女をそのなすがままにさせている。この女は女預言者と自称し、私のしもべたちを教え惑わして
不貧困をさせ、偶像に捧げたものを食べさせている。私はこの女に悔い改める折を与えたが、悔い改めてその不貧困をやめようとはしない。見よ、私はこの女を病の床に投げ入れる。この女と姦淫する者をも悔い改めて彼女の技から離れなければ大きな観音の中に投げ入れる。またこの女の子供たちをも撃ち殺そう。こうして全ての教会は私が人の心の奥底までも探り知るものであることを悟るであろう。そして私はあなた方一人一人の技に応じて報いよう。またテアテラにいる他の人たちでまだあの女の教えを受けておらず、サタンのいわゆる深みを知らないあなた方に言う。私は別に他の重荷をあなた方に負わせることはしない。ただ私が来る時まで自分の持っているものを固く保っていなさい。勝利を得る者、私の技を最後まで持ち続ける者には諸国民を支配する権威を授ける。彼は鉄の杖を持ってちょうど土の器を砕くように彼らを治めるであろう。それは私自身が父から権威を受けて治めるのと同様である。私はまた彼に明けの明星を与える。耳のある者は御霊が諸教会に言うことを聞くがよい。